願いします。サイドバルブの G モーター、サービカーのエンジンを使ったレーサーですね。まあ、レギュレーションに沿った仕様になって、まあ、中身がだいたい WL になってる車両ですね。ストッククラスのレギュレーションで、カムもノーマルカムで、ミッションがクロスミッションで、はい、オープンプライマリーで、はい、ギア比がちょっと違うっていう。範囲の方に振ってあるのをまたあのミッション側で落としてる感じですね。操作性は多分みんな一緒だと思うんで、やっぱ現行車と比べるとちょっと慣れるのに時間かかるかなとは思いますね。リジットフレームだしスプリンガーだし、まあ、でも逆にサーキットで考えるとそのコーナリング中の一次減衰二次減衰とかそういうのを考えなくていいから楽です。3、4年前からストッククラスで、はい、きっかけがその2011年とかその辺であの永瀬さんがレースやり始めて、でその時にあの旧車レースの存在を知って、まあ旧車乗ったらいつか出たいなと思って今に至る感じで、年4戦なんですけどここのとこ3戦ですよね。場所は筑波富士、いやそれがずっと筑波かなと思ったんですけど、この前の雨の富士が意外と面白くて、意外と富士も走りようがあるんだなと思って、富士が2分50秒とか筑波と1分24とかベストが24で、まだまだ修行しなかんす、はい、決勝はまあ諫早くんいないからまあちょっとボアレモンで安心して乗れるは乗れるんですけど、まあ一瞬は聖太さんとイチャイチャしながら走りたいなって感じですね。
プライベート他のバイクだと今これがメインで、であと株が2台ぐらいあって、株もあの旧車のレースを出させてもらっとって、株は BOBL だとシライトスポーツランド、そのまあ結構ミニコースというかカートコースみたいなところでやったりするんで、やっぱ株は株で楽しいし、その普通の現行の株乗って走るやつもすごい楽しいし、レース好きですね。てかサーキット走行が好きですね。ちょうどそれこそ AVCC を始める前に株レース誘われて走らせてもらって、そこからサーキット行くようになって、フラットトラックやってみたいなと思うんですけど、まあ、チリハマとかはちょっといいやと、ドラッグレースもちょっとまた別だなって。でもやっぱあの見とって思うのが、ストレートを速く走る技術ってのもあるっすよねっていう、やっぱ全然違いますもんね。展開ストッククラスで、まあトップ勢とイチャイチャできるようになりたいですね。モディファイも考えてはいるっすけど、まあ、やってくれるショップがないんでやっぱ個人じゃさすがにモディファイは無理っすねいろんな人にお世話になりながらやっとるんで、いやチリハマとか出てる皆さんぜひこっち来てください。スプロケ変えてタイヤ変えれば一緒に走れるんで。あ、服装っすね。つなぎはまあ中古ショップで売ってる3000円のやつでいいと思うんで、なんでまあチリハマやってる方々がこっち流れて来てくれれば面白いですよね。でもともとやってる方も いましたよね。戻ってきてほしいですね。はい、また
ちゃって、参加者が行っちゃってるんですけど、参加してくれるベーサーの方を来年は増やしていきたいなと。マスミさんを一人、はい、なのでまた来年もよろしくお願いします。